リッキー、チカのレッツ深呼吸。皆さん、はい、こんにちは。こんにちは。今日は8月の15日、うん、終戦記念日の日ですね。ですね。うん、はい。今日も、FM ギノワンの屋上にありますビアガーデン B サイドからお届けしてます。はい。今日ねお昼に、うん、ちゃんとお祈りしましたか？やったやった。やりましたよ、ね、ちゃんと、はい。終戦72年72年か72年経ってんだよね。へー。だから戦後生まれの人がもう72歳だから、うんうんうん、もうだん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 ね、やっぱり語り部っていうか、うん、そうですよね。実際の戦争体験者の人が、うん、もうどんどん、うん、年々、ね、減っていってるということで、うん、忘れ去られたらいけないというこのね、うん、悲惨な、戦争から、終戦から72年目を迎えました。うん、まあ、今日はねいろんなところでそういった関連の行事あったんですけど、はい、あら、ビール来ました。いいね、ビール来ましたね。いいね。まあ、これね今日ちょっとビアガーデンからということで ね、 ね、 B サイドさんからと、いうことで、もう何て言うんですかね、いろんな行事が今日ある中で、はい、まあ、戦争の、ね、犠牲者が、うん、第二次世界大戦、うん、310万人の方がね、うん、亡くなられたということで、この沖縄は唯一 の、 地上戦ということでね、はい、沖縄でも22万人の方が亡くなられて、でその当時っていうのは、沖縄の人口自体は今の半分弱ぐらいかな、60万人という人口の中で、うんうん、沖縄県民が12万人約ね、うん、亡くなられてるわけ、22万人のうちだ、他の10万人っていうのは日本兵とかね、うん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 、そういった方が亡くなられて、沖縄のこの、地でも22万人の方がね亡くなって、まあ、全国で310万人の方がね亡くなられたっていう悲惨なこの戦争から72年を迎えました。はい、本当に先人のねこういった犠牲のもとに我々の平和があるっていうことを ね、 そうですね、絶対忘れちゃいけないし、そのためのねまあ、ありがとうございましたっていうお礼のね本当そうですよね、意味も込めて、うん、お昼ねお祈りした方も多いかと思います。はい、まあ、ということで、またね、はい、いろいろ北朝鮮の、ロケットミサイル発射のこととかさ、ね、本当にもう、もう今月また今月末あたりかなとか、うん、いろいろ言われてますけど、あ、予想、あれってさ、うん、変じゃない、もうロケット4発撃ちますよってこう、うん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 、宣言してさ、うん、で宣言してグアムのね、近くまで飛ばしますからみたいな、うんうんうん、実験をしますからみたいな、この宣言すれば何をやってもいいのかなっていう感じだよね。だから何がしたいのかなって思う、逆に。だからなんていうの、もう自分たちはそういうものを能力持ってるから、うん、いろいろ経済支援もしなさいみたいな、なんか対等な立場でいたいっていう感じの、まあ、うん、アピールっていうかさ、うんうん、そういう感じあるかもしれないけど、うん、もうトランプさんはもうお怒りでですね、ふざけるなみたいな、ね、もうね、ほんとそろそろ来てますね、もうね、もうちょっとねぶち切れそうな感じだから、うん、だからもうなんていうかの、今よく言われてるチキンゲームって言われててね、もうどこがプツッと切れるかみたいなね、うん、ところの我慢比べみたいになってるけど、うん、とにかく、ね、北朝鮮はロケット4発発射してほしくないね。そうですね、これ発射すると、うん、せっかくね、戦後72年築いてきたこの平和が、うん、また何か起こるんじゃないかなっていう不安にね駆られて、そうですね、すでにもうアメリカとかグアムとかでは、うん、各シェルターが年間の販売個数を、うんうん、この数日2週間で、うん、もう売り切っちゃってるとかね。マジですか、うん、でリアルなんだけど、スーパーではもう水とかいろんなのを買い占めてるとかね、うん、まあ、あまりこう不安を仰ぐとそういうパニックが起こるんで、うんうんうん、またね、
いろんなスーパーから食料品がなくなるとかね、そういったことになってしまうとまたあれなんで、うん、もう冷静にねちょっと見守るっていうか、でもことが起きてしまえばほんの十数分の出来事っていうかさ、本当に短時間でことがガラッと変わるっていうことが本当に恐怖だなって思うんだけど、本当に想像しただけでもね、うん、まあね、もうこの話はまあちょっとね、もう皆さんニュースとかでもね、知ってると思うんで、嫌っていうほど流れてますからね、もうこのニュースは、こういう時こそね、なんか言い詰まりするっていうかさ、息が詰まるような感じがあるから、一呼吸ね置いて深呼吸するっていうね、あと忘れないで、深呼吸してこのね感謝も忘れないでね、そう深呼吸大事よ、こういう時こそね、大事ちゃんとね、北のあんちゃんもちゃんと深呼吸してさ、やれば判断間違わないと思うんだけどね、深呼吸したことないはずよ多分あの人、もう本当にもうやめてくれよって感じでさ、まあご存知のように今ね画像で見てツイキャスの方は分かると思うんですけど、はい、もうオレンジのタオルが首からないです。そうです残念ながら、はい、卒業しましたね、興南高校負けちゃいましたね。だからあれ ね勝つと思ったんだけどな、 6-0 からだったからさ、そうもう6点取った時点で自分、一瞬ちょっとチャンネル変えてたんですよもう勝つだろうと思って、だからそんな人結構多いんだよね、まあだから高校野球は本当に何が起こるか分かんないっていうね、でもすごい頑張ってましたね、まあ、まだね甲子園は続いてますんで、はい、いろんなね各地の出身の方とか、思い入れのあるね、チームとか県とかあると思いますので、はい、応援し続けてね、まあこういう最中またロケットがうんぬんって言ってる間でも甲子園球児は一生懸命ね白球を追っかけて、青春をね本当に燃やしてるっていうところなんで、はい、それに水を差すようなことは絶対やめてほしいなっていうね、はい、ところもありますよね、そうですね、はい、まあ、皆さんでね甲子園も応援していきましょう、はい、ということで、うちにゲストに来た砂川雅美さん、夢ありがとうの、はい、砂川雅美さんの、男の子4人兄弟、甲子園にね行ってますけど、はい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 、長男次男三男が、甲子園に行ったのが、覚えてる？時間。何ですか？大分県の明豊高校、勝ち進んでんだよね、ほー、あ、そうなんだ、そう、この間ね、8回だったかな、逆転ホームラン打ってさ、へー、すごい、いい感じで来てるんで、あ、そうなんですね、まあ、そういったところも応援したいし、そうですね、で、うちのまたスポンサーでもあります、プレミアムウォーターの、はい、水源地である、熊本の修学館もね、頑張って勝ち進んでますし、まあ、もろもろね関係のあるまた、都道府県のね、はい、ちょっと応援したいところもあるということで、そうですね、甲子園もね応援しながらいきましょう、はい、ということで、今日はまた今日のゲストさんはね、はい、うちのスポンサーでもあります、ワインバーセントマリノのね、はい、オーナーさんである直明子さんね、はい、来てますんで、ゆっくりまたその辺をね聞きながら、いろいろお話をね、ガラッとね話題を変えてね行きたいと思います、はい、FM ギノワンレッツ深呼吸、この放送はワインバーセントマリノ、ビアガーデン B サイド、プレミアムウォーターの提供でお送りいたします。どうぞどうぞ。
浜高校とかあと病院もね、うん、あの琉大病院もこっちに移ってくるっていう、うん、そういうところになるんだよね。これ完成予定はいつ頃とか分かるんですか？うん、まだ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 全然、そうそうそう、うん、その前にあれじゃん、あの、湾岸道路、はい、コンベンション前のところの湾岸道路が、うんうんうん、来年の3月から4月頃開通になるから。あ、来年の、うん、あきちゃんもあの ツイキャスさんは今見てるんで、うん、聞こえてる、聞こえてる、はい、はい、でもちょっと暗くて全然見えないね。うん、高松マリーさん、いつもありがとうございます。コインもありがとうございます。いつも聞いてくれてるんですよ、この方ありがたい。ここ今、今あツイキャス見てる方よ、ツイキャスさんは今もうあの画像と音声聞いてるから、うん、そのマイクです今、はい、よろしくお願いします。今日も緊張してるんですか？緊張していける。うーん、ねえ、サンマリノさんのワインね、うんうん、美味しいワイン扱ってます、うん、あのシュワシュワいいよね。そう、スパークリング、ね、うんうん、スパークリングワインね、美味しかったですね。うまいね。最近扱ってるとこ増えてきてるんだよ、うん、あ、そうなんだ、うん、なんかそんな感じ。へえ、フェイスブック見てても、うん、なんか飲んでる写真とかみんなアップしてるでしょ。へえ、あれ、うんうん、なんかちょっと嬉しくなっちゃう、うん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 、あの鳥居のマークっていうかさ、うん、あれがちらっと見えたりして、うんうんうん、来年は犬、犬、鳥居 あの神社 の鳥居のマークの前に、うん、今年は鳥年だから鳥が入ったんですよ、うんうんうん、鳥の、あ、そうなんだ。来年はだから、あ、絵とによってラベル変えてんだ。ああいうマークなのかなと思ってました。じゃなくてちゃんと絵とによって、そうそうそう、へえ、そうなんだ、うん、へえ、面白い。来年はじゃあ犬で、そう、毎年楽しみだなと。新しいラベル、へー、年女だな来年は。私もマジですか？犬を言いたかったんだけど、犬全然もう一回り違うの。そうですね。じゃあ、わ、関係ないです。30過ぎたらもうみんな同級生ですよ。だね、はい、もう関係ないです本当に、っていうか年バラしちゃってんだ。あ、全然いいです、関係ない関係ない。気持ちの問題だからこれは。そうか、へえ、いや、いい天気だね。うん、気持ちいいですよね、ねえ、この青空。うん、でもなんかもう秋っぽい雲になってない、これ、うん、筋状のっていうかさ、うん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 、ねえ、皆さん雲が見えればいいんだけど、すごい綺麗な、見えないのか、うん、本当贅沢ですよね。そうそうそう、沖縄のこの景色は、うん、海行きたい。こういう風にあの放送中にロケット飛んできたら怖いよね。きついきつい、大事、きついから4機来たって。リキさんが言ったらリアルなんだよな、なんか。いや、向こうはだって何日いつって言ってないからさ、うん、今来てもおかしくないんだよね、放送中にこう多分見えると思うんだよ。やだー。ああ、見えるだろうね、こっちね。怖いね、本当にね、もうリアルな放送。大丈夫、沖縄は大丈夫。笑い事じゃないけどね、もう本当にもうあのバカチョンが、本当にね、バカチョンが、もう落ち着くことはないのかな、あの方は。あの方は落ち着くことはないのかな。ないだろうな、だって、自分が暗殺されるんじゃないかなとかっていう、うんうんうん、ビクビクしてるから、うん、もう身内まで殺しちゃうんでしょ、お兄ちゃんとか、おじさんとか、うん、チーカー行ってから、まあ、やろうかなって本当に考えるけどさ、スーパーメゴサとかやってこよう。ねえ、ちょっと考えるんだけどさ、本当にやろうかなって、半中と花半中とかさ、ね、スーパーメゴサとかやらんといけないな。お、今日も結構聞いてくれてます。本当に増えてきてますよ、ね。どうだろうね、あの、うん。事前の告知はしてないんだけど。うん。そう、あ、声ありがとうございます。あ、 ありがとうございます。もうね、本当にいつもいつも。
はい、ということで、はい、今日も、FM ギノワンの屋上にありますビアガーデン B サイドからお届けしています、はい、今日のゲストさんは、うちのスポンサーでもあります、ワインバーセントマリノのなおあきこさんです。はい、2回目ですね。あきちゃんどうも、よろしくお願いします。ようこそ。はい、あのビアガーデンってことで、あの、はい、乾杯。え、ちょっと仲間に入れて、はい、ビール飲みながらちょっと行きたいと思います。すいません、いただきます。いい天気だな。うん、うまい。いいね、この時間帯のこのいい景色にビールってね。飲んじゃった、うん、はい、ということで、今ね、やっぱり台風がね、沖縄本島直撃してないんで、うん、B サイズさんももう週末はちょっと予約が取れない状況というか、もう先週も、もう満席で、うん、お客様返しちゃうみたいな、うん、まあそうですよ ね、それぐらいもういっぱいになってるんで、うん、多分ね、満席状態で100名ちょっとかな、うんうんうん、入ると思うんだけど、うん、もう週末は事前にね予約されてそうですねください。うん、でまた近くで、まあ、見晴らしがいいんで、花火が上がる時なんかはね、うん、もう本当にもうカップルが浴衣で来たりとかしてすごく雰囲気がねいいんだよね。まだね この時間日がちょっと高いんだけど、うん、多分もう放送が終わる頃がちょうどね、いい感じですよね。黄昏時っていうか、ね、いい感じになってるんだよね。夕日が出て、はい、あきちゃんもね、ビアガーデンね、ビアガーデン初です初か、あ、初？マジですか？うん、あ、もうグビグビ飲んでくださいよ。はい、はい、へー、初なんだ。今日もね、朝から行ったから美味しいな。いいな。この間の中村さんが来て、ダイエットのいろいろアドバイスしてくれて、はいはいはい、それからもう僕なりに実行してて、おお、マジですか。実は毎朝、はい、ウォーキングしてるんだよね。あれから車で公園まで行って、うん、でこの公園が6時からしか開かないんだけど、うん、もう5時半とか5時に行ったらもう公園の外に車止めて、うんうん、でもうフェンス越えて歩くんだけど、うん、もうすでに結構こう薄暗い状態で歩いてるんだよね、皆さんね。うんうんうん、チャタンあたりとかね、結構みんなやっぱり歩いてますよね、うん、朝早くから。でなぜかっていうと、だいたい7時10分ぐらい前になったらもう日がちょっと差してくるわけ。もうその途端暑くなるからさ、うん、もう日が直接当たると、うんうんうん、だからそれまでの勝負だわけよ。うん、もうだいたい6時半過ぎまで、うん、あ、歩くの、うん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 、6時半にラジオ体操やるわけ、はいはいはい、その公園で何か所かでね、大きい公園だから、うん、このラジオ持ってきて、中心に持ってきて、うん、ラジオ体操が6時半からスタートして、うん、ラジオ体操第2って今普通にやるんだね。第1第2って続けてやってるわけ、毎朝。第2が知らなくてさ、全然、うん、聞いたことない。知ってる？やったことある？第2はないはず。どんなのだろう。あら、昔の人はやっぱりこの地頭と一緒でちょっと昔の人っていうのやめてバレるから。時間もあるんだろ、これ何地頭っていうか、この何よ、予防接種の後ないです。あ、ないの？ないです。あ、地下からないの？分からん、でもやった記憶はあるけど、あとはない。あ、やっぱ聞いてる人でもね、分かる人は分かるけど、うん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 、まあ、何の話だっけ。いい加減にして。ラジオ体操、ラジオ体操ね、第2よね、うん、本当に知らなくてさ、うん、なんちゅうの、このお遊戯を覚えたてのお子ちゃまみたいに俺隣見ながら、うん、周り見ながら、うん、あ、今こう首を縦に取るんだとかさ、うん、もうラジオ体操第1ぐらいは普通にできたんだけど、うんうん、第1はね、うん、第2はもう第2までかな、多分ないはず。投手でやってるから今普通に。へえ、第1から第2まで。そうそう。へえ、うん、まあ見てると面白いね。久しぶりにラジオ体操の場に行ったらさ、うんうん、あれ印鑑がもらえるじゃん、なんていうスタンプみたいな、うんうんうん、あのね、スタンプだけもらうみたいな、ギリギリに眠気まなくこう擦りながら、うん、そうそうそう、来る可愛い子ちゃんとかいるんだよね、うん、なんでかな、今考えたらめっちゃスタンプが欲しくてたまらんかったからね。だってあれなんかあれでしょ、
なちゃんと言ってないとダメなんでしょ、ラジオ体操も。でも今どうだろうね、うん、でも先生に褒められたくてただスタンプもらいに行ってた、うん、みんな必死に、うん、あのラジオ体操終わるじゃん、うんうん、そしたらこのスタンプを押す人がいて、うん、その人の、ま、前にバババババババってこう列ができるわけ、並ぶんだよね、わかるめっちゃ並んでたのに、あの光景もだから久しぶり見たなと思ってさ、うん、その体操が終わって10分15分ぐらい経ったらもう日が昇り始めるから、うんうんうん、もうそれまで歩かないとね、ちょっと暑いんだよね、はい、あ高松マリーさんね、最初の1週間と、はい、あとの5日、うん、だけラジオ体操行ってたってことですかねあでも分かる、その気持ちも分かる、ね、夏休みの友なんかもさ、そうそうそう、もう残り1週間ぐらいで仕上げてたよね、そうそうそう、だからこの高松マリーさんが行ってる感じです、自分の夏休みの友は最初の1週間だけは頑張ってやるんですよ、で後からやらなくなってもう最後にラストスパートで仕上げるみたいなでもさあれ毎日この天気も書くじゃん、うん、あの今日は晴れって、うん、あの絵日記みたいなもんだから絵も書くでしょ、うんうんうん、でその日ね、うん、雨とか曇りだったら、まあ、太陽の絵描いておかしいじゃん、天気書かない天気は書かない、天気が分からないような、うん、分からない、絵日記書くの、そうそうそう、あ相当悪だな、そうだよ結構歩んできてるよ、相当悪どいな、うんうん、俺はもうあの A 型で神経質だからさ、うん、ちょっとこれは嘘つけないみたいなな、リキさん多分じゃあ違うと言ったらイライラするはずだし、O 型だから典型的な O 型だから、アクちゃんは何型？ A 型です。 A 型、うん、A 型って何 A 型、そう、あそうなんだ、うん、へえ、まあアクちゃんのところのね、あのセントマリノさんも、うん、いろいろ、まあ、オープンからもういろいろね立ちながら、うんうん、試行錯誌しながら、また最近ちょっと変わったあれやってるんですよね、イベントとか。はい、もうまだ2回なんだけど、はい、これから定期的に、うん、今月は2回、明日と27日にビューティーイベント、はいはいはい、ビューティーイベントやって、来月からも、まあ、月に2回ペースではやっていきたいなって思ってます、うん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 、ビューティーイベントっていうとどういうメニューとかどんな感じなんですか？前回は、はい、あのネイルケアワンコインでとか、うん、あと足つぼマッサージ、マッサージとか、あとアロマトリートメント、はいはい、とか、うんうん、っていう感じで、今回は明日はあの夏休みでもあるので、うん、子どもたちの夏休みの宿題も兼ねて、うん、親子でとか、まあ、子どもだけでも参加できる、うん、あのキャンドルオーナメントの手作り体験、へいいですね、楽しそう。で、あとお母さんとかは、うんうん、同じようにアロマトリートメントとか、うんうん、え、どこでワイン飲むの？じゃあ、ワイン飲みながらうん、それは昼間なので基本的にはアルコールはなしかな、あ、うん、場所を提供しながら、そうそう、またジュエリーもジュエリーやってましたよね、はい、とかいろいろ今サンキャッチャーとか、うんうんうん、もう販売してます。へえ、サンキャッチャーってなんだ、知らない、あれ何サンキャッチャーって、何って言えば一応分かりますよ、あの幸せをつかむって、そうですそうです、すごい縁起がいいので、うん、あの丸っこい感じの羽が生えたような車で、うん、まあ、それはまあいろいろな形がデザインがあるのでドリームキャッチャーって言われる、うん、あ、はいはい、じゃなくてサンキャッチャーのサンって太陽、うん、窓辺とか、あ、まあ、車にも私飾ってるけど、なんかいろいろなものがありますからね、家の中にいっぱい収集するっていう、これは手作りなんですか？手作りです。へーすごい、あ、いろんなことをまたそこ、そう、まあ、カルチャーコミュニティの場所として提供してるわけですね、うんうん、せっかくね場所があるので、うん、もうワインだけっていうのに限定せず、うん、いろんな方向で、まあ、いろんな方が昼夜問わず出入りできるようにした方がいいかなって思って、ちょっとずついろんなことを考えながら、はいはいはい、いいですね、いろいろチャレンジしてね、いいと思います。ワンちゃんもね、いっぱいいるし、ワンちゃん好きな方もね集まってきたりとか、はい、あんな感じなんですね、サンキャッチャー、サンキャッチャー、すごなんか綺麗だね、おしゃれな感じ、手作りっていうのがいいですよね、うん、
そうなんだ。あとはあのなんか夜の部はどんな感じなんですか。あの夜の部は今なんかアグーの餃子とか、ね、上りが立ってた。そうそうそう、それ気になってました。何ですか。めっちゃ美味しいです。アグーの餃子。アグーのアグ沖縄産のアグー豚を 100% 使った餃子で、もう私餃子大好きで、うん、関東に住んでた時に年に1回は神戸まで餃子を食べに行ったりとか、大好きな餃子行ったりとかもするぐらい餃子大好きだったんですけど、うん、なかなか本当にまた食べたいとか、うん、もっと食べたい、もっともっとっていう感じの餃子に出会えなかったんですけど、うんうんうん、これはとっても美味しいです。へ、ね、意外にさ沖縄の、まあ、豚肉を使った餃子、まあ、アグーも美味しいし、バンベニ豚とかね、いろいろあるけど、うんうんうん、ありますね。評判いいんだよね、アジアでも。あ、そうなんだ。だって香港とか、あの辺ってヤムチャもう先に進んでるじゃない、うんうん、でもこっちから沖縄の手作りのこの餃子がすごい評判で、めちゃくちゃ売れてるみたいよ。さすが沖縄だな、うんうん、うまいんだよね、アグの餃子ね。これを今お店の方で出してるってことですか。あ、最初はね、ワインと餃子って合うのかなって、いや、でも自分昔テレビで見たことあります、うん、フランスかどっかで、うん、ですよね、あの、うん、スパークリングとかワインのおつまみに餃子を食べるっていう、うん、そうだから今あの大阪の新地とかでも、はい、そのスパークリングと餃子の専門店がすごい流行ってたりとか、うんね、合うんですよね。そう、うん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 、まあ好きなもの、美味しいものと美味しいものだから結構私は何でもいいんだけど、うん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 、でも、うん、昔自分もテレビで見て、うん、なんか変な光景だなと思って、このフランス人かまんね、外人さんが餃子とワインを飲んで食べてるわけなんですよ、うん、すごい光景だなと思って。でも日本の食っていうのはやっぱりね、世界中で愛されるんですね、うんうん、すごいいいと思います。だってね、うん、まあ、世界遺産みたいなね、日本食がなったし、外国人が日本に来るこの旅行のね、うん、一つの目的にやっぱり食っていうのは結構あるみたいで、うん、まあ、お寿司も美味しいんだけど、それ以外なもう海外にあるようなものの アレンジがうまいんだよね、うん、日本人って。いつかな、昨日あたりだったかな、テレビで外国人が日本に来た時に必ず食べるのが、うん、もう最近はココイチカレー。へ、やってたよね。ココイチカレー、うん、やってたんだけど、うん、俺はもうそれはもうだいぶ前からしてた、何年も前から。ココイチなの。ココイチがすごい人気で、うんうん、それ YouTube で上げてね、ここ日本行ったらココイチ食べるっつってからさ。そうなんだ、うん、いや、ここ自分ココイチ行ってもハヤシライス食べますよ。なんじゃそれ。じゃあなんかね、カレーはお家のカレーっていうのがあって、ココイチなんだ。まあ、前茶谷に住んでたんだけど、ここから見えると思うんだけど、うんうん、あそこにココイチカレー、あ、見えるな、ココイチカレーがあるんだけど、うん、すっごいやっぱり外人さん多くて、外人さんまたトッピングとかアレンジが好きじゃない、うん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 、スタバ行ってもさ、うん、ドライブスルー大体渋滞させるのは外人さんなんだよね、うんうんうん、普通にオーダーしないからね、ミルク多めとか、うんうん、甘さ多め少なめとかさ、うんうん、なんたらなんたらって必ずアレンジ自分なりの方が好きなんだよ、うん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 、それまた覚えてくれるとまた嬉しいんだよね、うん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 、ブリトー屋さんも同じこと言ってた、うんうん、そのまんまのオーダーはなかなかないって。でココイチも、うん、いろんなトッピングができるから、うんうんうん、もう人によってはもうとんかつ2枚乗せとかね、値段すごいことになるよね、とんかつヒレかつ何かつってもう、うん、ガンガン乗せて、うんうんうん、でだって普通ココイチ行ったら、うん、まあせいぜい700、800円ぐらいじゃん、うん、もう外人さん1人1500円とか2000円とか払っちゃうよ。もうやたらトッピングとかさ、マジ。しかも食べ方が、うん、もう日本人じゃ考えられない、うん、いろんなトッピングしてるのに、うんうん、それをセメントかき混ざすみたいに、うん、もうスプーンで、うん、ガツガツ砕いて、うん、もう全部混ぜちゃってから食べるわけ、うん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 、もうほとんどがそう、
日本人みたいに あまりかき混ぜないでこうサクってこうね、だってそれが美味しいんだよ、うん、そう食べるでしょ、うん、今度ココイチ行ったら、うん、外人さんが食べるの見たらいいよ。もうほとんどそうやってる。チャンプル、うん、カチャーシー、カチャーシーマジ。いや、どっち派ですかカレー、かき混ぜて食べる派見てるじゃないですか。いやいや、ね、もう日本人はあんまりだから、うん、そうやってそんなにぐちゃぐちゃにかき混ぜないわけよね、うん、キャンベルスープにご飯入れて食べたりするのはたまに好きだけど。あ、いいねあれね。あれもそれ食べたこと。美味しいよね、猫まんまみたいにして。ない、一応リゾット風ですよねあれはね。何がマッシュルーム、あ、マッシュルーム、クリームマッシュルーム、そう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 、ね、うん、うまいよねあれね。ちょっとこれはやってみてください。ぜひね、聞かれてる方もキャンベルの、うん、クリームマッシュルームかな、うん、あれね、なんだろう、牛乳1缶加えるか水を加えるかで美味しい ねスープが飲めますので、ちょっとやってみてください、うん、はい、うん、そうね、まあ今夜ありがとうございます本当に、ね、高松マリンさんいつも、甘口じゃないとデンジャラス。あ、甘口派、高松マリンさん甘口派なんですね。この同じテレビアクちゃん見てるんだったら、インド人も出てたでしょ、うんうん、出てましたね。インド人でも、うん、好きって言ってから、そうなの、喜んで食べてたよ。じゃあちょっと味覚がおかしいのかな、うん、インドのカレーも好きだけど、うんうん、日本のカレーも大好きだ、うん、ココイチ、そうそう、あ、でもしばらく食べたことないな、行ってみよう、うん、やっぱりこの日本のカレーは、うん、そのカレーに合うような、うんうん、お米とか、うんうんうん、そのちょっと粘り気のあるような炊き方して、すごく美味しく食べれるようにしてるって。そうなんだ、なんか、あ、そうそう、ほら今高松マリーさんも言ってるけど、うん、辛いわけ、ココイチのカレーだから選べるじゃん、いや普通で食べたけど辛くて、それから食べたことなかったような気がする、俺どんどんチャレンジしていってるよ。マジっすか。2から3からとか、うん、いや、ココイチでは今のところそうだね、4からがマックスだけど、うん、でもまあこの間話したかな、チャタンで新しいカレー屋さんね、うんうんうん、インド人が作ってるカレー屋さん見つけたんだけど、うん、そこはどんどん上がっていって10からまでいっちゃった今。めっちゃうまい、チキンカレーとね、キーマカレーだけど。違う違う、そんなに辛さを上げちゃったらさ、うん、味がわからん、うん、ねえ、アキさん、そうだよね、うん、まあまあ、人によるけどね、うん、俺はこのスパイスのうまみをね感じながら食べるのがやっぱ最高だなと思ってさ、うん、じゃあそのスパイスそのものを食べたらいいじゃん。もうカレーじゃないよ。あそこまで行ったら本当に、いや、ちいか、じゃあ今度一緒に行く、本当にうまいとこあるから。辛いの、うん、マジっすか、うま辛、うま辛いところ。じゃあリキさんのおごりだったら、ああ、いいよ、はい、じゃあ、はい、挑戦してみる。あきちゃんはカレーは、カレー大好きだけど、カレー、うん、で辛いのも大好きだけど、うん、カレーは普通がいい。そうだよね、うん、そうっすよね、うん、ほらバーモントカレーの中辛だよ。もう、レトルトカレーも、うん、日本の場合は本当にうまいよね、うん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 、すごい競争してるけど、うん、なんかカレー職人とか、うん、なんか日曜日じゃない、なん曜日カレーみたいなのがあるじゃん。何が好きなの、カレーの種類で。自分はもう本当にもうバーモントカレーの中辛です。ああ、本当はちょっと通なことを言えば、バーモントカレーの中辛と甘口を混ぜます。ああ、うん、それだけちょっと甘口より。あ、それバーモントカレーってルーのことでしょ。そうそうそう、うん、じゃなくて、もうだからお湯で温めてからすぐ食べるやつはさ、レトルトのやつ。あ、レトルト、うん、レトルトはね全部同じだな味。結構でもレベル上がってるから、もうレストランとか高級レストランのやつもあったりとか。あ、ありますね、うん、レトルトではあんまり食べないからな、うん、まあ、なんでカレーの話になってるかわからんけどな。あ、そうだね、なんか盛り上がってしまったね。、まあ、そういうのテレビでやってて、だからあれだよ、日本の食のね、うんうん、やっぱり世界遺産でね、うん、だから日本食が一番うまいっていうことなんだけど、うんうんうん、
まあ、沖縄のこのアグーとか前、うちの、ね、ゲストで出てくれたあのカナンファームのね、あ、はいはいはい、与田さんのところも、うん、もう野菜から家畜からもう全部自分のところで育ててて、うん、実際あのチーカーとね見に行ったんだけど ね、うん、ねすごい良かったですよね。すごいよね、あの自然の中で育ててってね、うん、そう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 、ここで出してる料理のね一つ一つも作られたものでね、あの野菜とかも、うん、もちろんハンバーグとかも手作りで、うん、豚もね全然こんな肌色じゃないんだよ、みんな真っ黒。そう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 、だからあのアグ自体が昔のあの豚っていうの、もう毛が生えたの豚、黒豚はもうだから自然の豚なんだよね、イノシシみたいなもう豚で、うん、そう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 、ね、いっぱいいたね、うんうん、かわいいよね赤ちゃんもね、面白かったですよね、うん、キョトンとしてこう見てったりとかさ、うん、すごいなと思って、だから、うん、まあ、ああいうね、形で自然の感じで育てて、いらっしゃいませ、あ、いらっしゃいませプッチョさんですかね、はい、ツイキャス来てますね、今日は全国的に雨、はい、特に関東はお盆休みずっと雨で、今現在も、あ、雨なんだ、雨で真っ暗なので、この放送越しに見える沖縄が海外のハワイかどこか南の楽園に見えます。ああ、ね、本当は、うん、あのカメラあっち向けられますかね、東シナ海のちょっとあの今僕ら向けてますけど外見せてましょうね。あ、いいね、見てこの空、ほら見えますか、見えるかな、あれが東シナ海、もうちょっとでね、あの夕日が綺麗な感じになりますから、北谷町方面を今ね映してますけど、このあと1時間後にはもう夜景がとっても綺麗です。うん、綺麗な夜景ですね。うん、その北谷町の向こう側にね、あきちゃんの、ね、はい、あのセントマリーノのワインバーがありますよね、うん、住宅街の中に、うん、ありがとうございます、ありがとうございます、こんな感じのところからあの、うん、放送してます。はい、はい、そうなんだ、ね、全国的に雨か、うーん、なんかね今この感じからはちょっと信じられない、うん、ね、うん、感じはしますけど、いやね、まあ今日アクちゃんのところのそのセントマリーノの、はい、コマーシャル宣伝をね、うんうん、たっぷりお届けしようと思ってるんで、はい、いつの日からかカレーの宣伝になってます、はい、ここからも、はい、アキさんオンリーでいきます、はい、はい、いや止まってる止まってる、いやいや明日のイベントとかはい、はい、あれはさっき聞きましたけど、うん、またそれその他にもあるんですよね、はい、今は基本的にそのイベントの時のみ、昼間もそういう感じでいろんな方に来ていただけるようにしてますけど、うんうん、来月、うん、来月からは、うん、まだ何日っていうのは決めてないんですけど、まあ、基本的にはもう1日からやりたいなと思ってるんですけど、はいはいはい、お店の2階のスペースが空いてるので、そこでアロマトリートメントとか、はいはいはい、あとはちょっと沖縄にまだ入ってきてないすごく美肌のマスクをゲットしたので、やばいやばい、何ですかそれ何ですかそれ、1週間、うん、6日間集中ケアをすると、うん、お肌が見違えるように劇的に変わるんですね。やばい、リクさん中間また可愛くなっちゃうやばい、どうしよう、行きます。あ、これ男もやっていいの？ もちろんです。なので私まだやってないんですけど、うん、来週かな、うん、1週間、うん、その集中ケアをやって自分の顔でビフォーアフターをちょっと証明しちゃおうかなって思うので、あ、いいですね。 それをお試しいただけるように、うん、来月からしていきます。へえ、はい、いいこと聞いた。なるほど。じゃあその辺の詳しい話はまだあれなんだよね。はい、まだちょっと、ね、これから、はい、これから勉強しながらっていうことで、そうです、うんうん、そういうのも入ってくるそうです、うん、あ、白くなりたいですって、はい、白くもなるんですかね、うん、なるし、もうこういうほうれい線とかも、あ、やばいやばい、すごいもう高松マリーさんこれ買った方がいいです、はい、マジですか、うん、ということで、まあ、いくいく一旦ね、また CM 入って、はい、後半ね、うん、お届けしたいと思います、はい。
ほーヒト幹細胞あはいはいはいあヒト幹細胞入りのね、そうそう今流行りのそれが大手のなんだろうなんとかっていうかなり有名なエステサロンとかからいつも受注して作ってる工場なんですけど、うん、その工場の社長さんが、もうここまでこれ以上のものは作れないっていうものを、うん、その有名なエステサロンとかっていうところに成分が、まあ、10のうち2割ぐらいいいなっていう状況のものがそれよりさらに上の7割ぐらい、うんうん、もうこれ以上のものは作れないっていうようなものが出来上がったので、うん、っていう話は聞いてたんですけど、うん、手に入れられなくって、やばい幸せになってきた、あきさん、そう、それを工場から直接入れることができることが決まったので、これね、来ますよ、うん、もうすごいワクワクしてる、綺麗だった、どうしよう、ね、もう頑張ろうはい、今日もね、レッツ深呼吸、FM ギノワン、はい、レッツ深呼吸をビアガーデン B サイドからお届けしてますけど、まあ、うちのね、番組のスポンサーであります、ワインバーセントマリノをね、なお、あきさんちょっとお目めして、これからまた日本に、沖縄に初めて入ってくる、うん、その、マスク、何マスクでしたっけ、美肌マスクです、ねね、これがヒト幹細胞、うんね、いろいろできてる、要は何、ダメダメ、リキさんが言ったらね、アキさん説明して、ダメ、リキさんが言ったら全然伝わらない、私もまだね、うん、資料 100% よ、なんだろう、うん、なんだ、見ないと喋れない感じなんですけど、はい、ざっとで、うん、はい、まあ、バイオマスク、はい、もう、なんだろう、なんて言ったらいいんだろう、うん、まあ、これからだっていう、まあ、話してたんで、あきちゃんも、うんうんうん、まあ、成分のあれとか使い方とか、はい、うん、もうこれからなんでしょ、うん、ね、なのでちょっと今日私の肌の状況を見て覚えておいていただいて、うん、また出してください、うん、また出してください、ビフォーアフターね、うんうん、そうそう、効果としてはほうれい線とかそういったものも、キメも細かくなるし、うんうん、色も白くなるし、うん、もうなんだろう、本当にもうこれ以上のものがないんじゃないかなっていうようなものです。もうね、やばい、行くやる韓国旅行行くたびに、うんうん、ミョンドンとかで、うん、もう若者がたくさんね集まるところ、うんうんうん、たくさん売ってるわけ、うん、マスクね、わかる、僕それもうごそっと買っていくんだよね、日本人観光客で、また買えば買うほどおまけも多いから、うん、もう本当にどんどん買っちゃうんですよね、へえ、おまけ、うん、おまけもしてくれるから、韓国とか、うん、あれって基本1回使ったらもう1回切り、1回切りです、あ、それであんなに大量に買うんだそうだよね、洗ってもダメだし干してももうカピカピだからね、うん、使えないあそうなんだ、それ男性用ってもあるの、男性用ってあるわけじゃないけど、まあ両方使える、顔がでかいからじゃあダメじゃん2枚ね、2枚使っても2枚ここだけ綺麗になってもさ2枚よ2枚2枚大丈夫、はあ、ほんとね、韓国でめちゃくちゃ流行ってて、うん、今でも流行ってると思うんだけど、IKKOさんがいるじゃん、はい、はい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 、IKKOさんの、うん、写真パネルとかがもうやたらあっちこっちにいっぱいある、へ、どこ、韓国行くと、うん、韓国で有名だよ、IKKOさんは。最近どうなんだろうね。なんか最近どうなんだろうなって思っちゃったりしますね。結構いろいろいじってるみたいだけどね。そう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 。なんかな。まあ韓国人女性の8割、9割近くがほとんど何らかの、うん、整形やってるんでしょ。そうですね。もうだって僕ら目にするっていうのは韓国人 の, そのプロゴルファ ー美人のプロゴルファーいっぱいいるわけよ、ね、言いますね、じゃ正直名前は言いませんけど、うん、どんどんおっぱい大きくなっていってんのとか言いますからね、あ、誰のことか、お前お前あれっていうね、自然なんでしょうね、そう、だから日本人みたいにこういう抵抗はないし、もうやって当たり前、そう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 、うん、そんな感じだよね、うん、プチ整形はもう普通なんでしょ、二重まぶたにするとか、うんうんうん、もう鼻とかいろんなとこいじってね、うん、でそれをもう安いプチ整形ツアーってことで日本人が行って、うん、でまた騙されて変なところにエスコートされて、うんうん、被害を受けてるっていう、この被害もめちゃくちゃ多いわけ、こんなのめっちゃ怖いじゃないですか、だってミョンドンとか韓国の
ね、街行くと、うん、ビルをこう見上げるじゃん、うんうん、もうこのエステとかこの美容整形もう、うんうんうん、看板だらけだもんね。いいですね。めちゃくちゃ多いからね、うん、こんな多かったらどこに行けばいいのか迷うよね。そうそう、だから、まあ、ガイドブック見たりとか、はいはい、そのまあ、いろんな行った人の感想とかあるじゃん、うんうんうん、ああいうのを見ながら行ってるんじゃないかな。うーん、まあ、日本人相手のところはもうだいたい値段がね、うんうん、高かったりとかするから、うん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 、もうその辺はしっかり情報をね、うん、得ながら行った方がいいと思うんだけど、どうこの情勢じゃん、うんうん、来たとの、うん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 、だから韓国ツアーは、うん、あまりおすすめできないよね。怖い、まあね、怖いでしょう。そうだね、うん、だってもうすでにさ韓国から、うん、アメリカ軍とかこの日本人大使館からのあれとかで、うん、あまり大げさにはしてないんだけど、うんうん、もうどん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 いっぺんにはもうみんな帰ってこれないからさ、うんうんうん、徐々にやっぱり避難してる人もいるとか、まあ、ね、っていう話も聞くでね。もう本当にさ、キムウンヌ、もう落ち着けばいいけどね、本当にね。もうイライラするわ。そのちいか落ち着けって言ってるのがもう無理だよ。え？無理。無理。もうこの世の中で無理はないよ。大丈夫大丈夫。その対処っていうかさ、うん、こっち側もある程度こう身構えとかなんときない。ああそういうことね。やっぱそういう現実逃避はダメ。もう昨日また買いだめしてきたからね。またドンキホーテにいるからさ、よくアキさん気をつけて、よく買いだめしてるから。なんで気をつけるんだよ。昨日はビッグワンだったけどね。ああそうなんだ。ちょっとあるものとこ大量にね、まあ、そうだよね。何があっても大丈夫なように現実ちゃんと見ないといけないよね。そう、これ前もねラジオでも言ったんだけど、うん、ガスボンベとかめっちゃ買ってて、本当にね、本当に有事があった時は、うん、まず何が大事だと思う？水。まあ、水は大事だよね、うん、それ以外にドッグフード。ドッグフードも大事だね。大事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 、うん、ね、やっぱりみんながパニックになるのは、うん、まず携帯がつながらなくなるわけ。あ、そうですね、瞬時にもうみんな、うんうん、電話するから、うんうん、大丈夫とか、うんうん、ね、こんなことでパニックになるから、うんうん、ことが起こる前に、うん、何かあったら誰々の家に集まろうねとか、そうですね、それはもう事前に言ってた方がいい、うん、それも3日以内に、うん、集まろうねとかね、うんうんうん、だからすぐ来ないから慌てて連絡しようとしても連絡つかない、うん、だから3日以内だから必ずこっちに来るだろうとかね、うん、そう思って待っとけばいいし、うん、でその時に集まる時に家にある食料品とか、うん、そういったのは持ってこようねって、うん、高松さんのこのカセットコンロ、僕もカセットコンロは買って、ボンベも買って用意してあります。ドンキで会った時に箱の中を見たらめっちゃボンベがあって、もう自分リキさんが帰った後に釣られてボンベめっちゃ買いましたからね。いや、あれは役に立つ時あるから。あ、まあでもね、そうですね、うん、確かに、うん、うちももう完全に電気オール IH だからさ、うんうん、もう電気が止まったらもうすぐ使えなくなるから、うんうん、カセットコンロとボンベは、うん、確かに大事、必要、うんうん、お湯がないとラーメンも食えないからね、うんうん、めっちゃラーメンも買ってます。そうそうそう、ラーメンもめっちゃ買ってます。そう、いろんな種類のラーメンも買ってます。だから、まあ何かあった時にみんなこう慌てるからパニックになるわけで、じゃあこうなった時はどうなるかなとかさ、うん、東日本大震災の時って私関東に住んでたんですけど、はい、本当に携帯が全くつながらなくて、うん、心配で連絡するけどどうしようもなくって、うんうんうん、でもつながらないから何回も何回もかけるんだけど、リダイヤルで、うんうんうん、でも携帯を使いながら家の固定電話も使って両方でリダイヤルした方がつながるかななんて思ったら、うんうんうん、固定電話一発でつながりました。へー、だからみんな携帯の電波でやり取りしてるけど、はいはいはい、固定電話って割と使ってないのか、うん、
固定電話からあの相手の携帯にかけたら、うんうんうん、もう何事もなくあっさり、ま、あの家の固定電話が大丈夫な程度の被害だったので、うん、関東だからね、うんうんうん、それができたんだけど、やっぱり固定電話増えるんじゃないですかまた、うん、固定電話でもね結局あの交換局っていうのがあって、うんうん、でそこがあの集中しちゃうと、うん、パンク状態になるわけよ。あの、まあ、携帯も本当一緒なんだけど、うんうんうん、あの僕が東日本震災の時に経験したのは、うん、ちょうどその時にあの羽田空港にいて、うん、やっぱり最初に携帯がつながらなくなったりとかしたんだけど、うんうん、あの意外とね SNS の、 あのツイッターとか、うん、あの Facebook のメッセンジャーとか、うん、あの LINE とか、うんうん、この辺が意外に役に立つんじゃないかなと思ってたりはしたね。東日本震災の時はツイッターはあの、うん、結構動いてたから、うんうん、繋がって連絡ついてたから、うんうん、今どこそこがこんな状態ですよとか情報はそれで、うん、知ってたので、うーん、まあ、ありとあらゆる、ね、あの情報ツールっていうのはあの持ってた方がいいし、うんうん、で万が一繋がらなくなったらあのこうしようね、ここに集まろうねっていうのはもう事前にね、うん、あの、うん、あのみんな、まあ、あの親兄弟とかね、仲のいい人もう心配で連絡する人は、うん、あのそれはもう事前に話してた方がいい。そうですね、うん、ゆきさんどこに集まるのって聞いてるのに一向に教えてくれないんですよ。え、俺言わなかったっけ。え、どこか分からんよ。ああ、まあ、なんで知ってどうする。知ってどうする、いくさ。怖いのに。いっぱい持ってるね。え、そうそうそう、家族連れて行くよ。ね、一昨日もちょうどあの内地の県外のお盆休みで、うん、愛知県から甥っ子があのお盆休みで帰ってきてて、うん、でみんな集まろうよバーベキューやろうよってことで妹の家でガーデンパーティーしたわけ、うん、バーベキュー、うんうん、でもうそこにそこがみんな集まりやすいし、うん、でその場所があの、まあ、沖縄の駐留米軍基地と一番遠いわけ、うん、場所的に、うん、まあ、うるま市のとこなんだけどね、うん、あ、じゃあそこか、そあのフェイスブックで載っけてた、そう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 、そこに集まろうってことになってるんで、ありがとうございます。あ、じゃあメモった。だから、まあ、それを事前に、ね、あの話し合ってるだけでも全く違うと思うんで、安心感がね、うんうんうん、みんなだから連絡つかなくなるからあのパニックるんだよね、うん、大丈夫かなとかどうなってるかなとかさ、うん、そういうことはあの事前にね、やっておきましょう、はい、ね、何やってもいいように、ね、あと、うん、ちょっと話がかなり脱線してしまったんですけど、うん、はい、あの秋さんのこの史上最強の美肌、うん、マスク、はい、これをなんかあれなんですよね、まだ実際に使ってないから秋さんが実際に1週間使ってみて、うん、はい、ちょっとこれを Facebook か何かに載せていくってことですかね。載せていきますね、これ多分気になる方もいると思うんですよ、うん、それなんでこれは Facebook でアキさんとつながるにはどうしたらいいですかね。あのなおあきこで検索してお友達申請ください、ね、これ1週間集中でやってその結果を出していくってことなんでね、うんうん、自分も楽しみです。あの奈良の名におっぽの王で、はい、なおでアキひらがなで子供の子なおあきこで検索すれば、うん、出てくるってことですね。あ、だけどごめんなさい、そのフェイスブックのプロフィール写真、はい、かなり持ってるので、はいはい、別人だと思わないでください。大丈夫です、大丈夫です。これ今この、ね、あれで変わるんで、このね、うんうん、マスクでね取り戻していくんで、そうですね、はい、プロフィール写真に近づくようにこのマスクは おいくら万円ぐらいするんですかね。あ、これからまた価格もそう価格をいくらぐらいに設定するべきなのかなって、うんうんうん、マスク自体は、うん、まあ、あの最初にね試していただいて、はいはいはい、あの買えるように直接、うんうん、まあ、私を通さなくても、うんうん、工場から直接通信販売みたいな形で買えるようにっていうこともしていけるようにしたいですし、うんうんうん、いいですね、でお店でもあの他のねあの有名なエステティックサロンとか満単位でやってるみたいなんですけど、うんうん、それもで手頃な価格でお試しいただけるようにっていう、うんうん、まだ金額をきちんと決めれてないんですけど、うん、まあ5、6000円ぐらいかななんて考えてたりします。あ、でもねみんな多分ね今聞いてる方も気になると思うんで、うん、やっぱりこの Facebook で実践して上げていくっていうことなんで、うん、はい、皆さんつながってもらってね、うんうん、ぜひ、ね、お友達申請ください、はい、楽しみです。あと1分、あと1分って、あの何か言い忘れたことはありませんか。なんかいっぱいあると思うんですけど、もうねカレーの話からキムウンヌンの話からね、もういろいろ脱線してしまって、まあ
フェイスブックでもね、はい、アキちゃんにつながれば、はい、そこで連絡取り合って、はい、うん、ね、情報も、はい、ごめんなさい、27日の日曜日も11時から16時までイベントをするんですけど、はい、うんうんうん、その時にはタロットというか占いをのすごい先生をお招きしてるので、ものすごい当たるんですよ。これ何日ですか？27日の日曜日です。かしこまりました、はい、じゃあね、アキさんと連絡取って、はい、ぜひ行ってください。繋がってもらってね、はいはい、ということでバタバタしてましたけどね、アキちゃんまたありがとうございます。また来てくださいね。はい、また来てください、はい、楽しかったです。さよなら、はい、高松さんもさよなら、また来週。お茶もありがとうございます。ありがとうございます。お茶もありがとうございます。